被害者は話そうとしてたし、社会に聞く力がなかった。いても立ってもいられない。棚を持って集まって、福岡久留米の無罪報じた。それに対してかなり批判があったと記憶してます。判決おかしいんじゃないか、怖い、抑え込むような言説が広がることが私自身も怖く感じましたし、許せないと思ったんですね。東京駅行幸前に集まりましょうっていうふうに決めました。で、花を持ってきましょうっていうのはやっぱりシンボルになるようなものが欲しかったんですね。500人以上いたんじゃないかなっていう、すごい人でしたよね。で、3月8日1年経って1億切りなんですけれども、終わるわけにはいかないという性暴力の刑法を変えていく。そしてやっぱり女性に対する非常に厳しいこの社会をどういうふうに変えていけるのか。なんかフラワーデモをして始めたと被害者が話し始めたってことを言われる方多いんですけど、そうじゃないなってことを。被害者が今話し始めたのではなく、社会に聞く力がなかった。本当に誰も来なかったらどうしようと。女性たちの運動を一切に持つということ。でも立ってもいられないという思いです。フラワーデモは私にとって一人ではないのだと思えるような居場所でありました。まだまだ続けていきたいなって思うのが正直なところです。